中村舞です。ハートと音結婚してお疲れ、短冊タコあわわありがとう、こんばんは。中村舞です。ヤッホーお疲れ様です。明日、そう明日は愛媛でリリーベです。皆さん待ってます。リリースイベント、お疲れー、ありがとう。なんこれ、あ、牛か、ありがとうございます。こんばんは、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 会いたい、ありがとう。ツリーもありがとう。愛媛遠い、来てください。待ってます。投げる星もありがとう。向かってます、うん、嬉しい、お待ちしてます。多分、うん、まだ迷ってる人がいるかもしれないので行こうか、うん、来てください。松山いる、お早い、前乗り、前乗りしてる。なんか愛媛遠い、どこに住んでるんですか。ありがとう、クマ、クマ。起きれたら行く、うん、起きてください。絶対起きて。写真集の私会申し込んで、ありがとう。今日からスタートしました。写真集のイベント、お申し込みが販売、そうスタートしました。ぜひお待ちしてます。東京、大阪、うん、あります。太鼓の笑顔、ありがとう。なんかショールームで販売しないのってのはね、今のところちょっとわかんないです。ごめんなさい。わかんないです。髪ボリューミー、え、そうですか。ここ背景が黒いからなんかここまで髪の毛だと思われてるんじゃない。そんなことないよ。ちょっと白いとこ行ってみるわ。ボリューミーかな。でも私もともとちょっとね、確かに髪の毛の量は多いんですけど、写真集は確か衣装か私服かちょっとわかんない。ツーショットってことだよね。ツーショットどっちがどっちなんだろうってことだよね。どっちがいいの逆に。そ
そうだよね。どうもありがとうございます。ありがとう。ちょっとどうなるかあんま分かんないかも。写真集で着てた服？へえ。分かったら言います。写真集の衣装がいいな。でもまだ写真集の衣装なんか全部分かん全部手がね。あの何着かしか出てないもんね。ありがとう。もう本当にもうコメント欄がもう本当やばいですよ。もうなんか水着かな、ランジュリーかな、すく水かなってなわけあるか、アホか、本当にもうどうかしてるよ。どうかしすぎだって、もうやばいって。やばいやばいやばいって本当に。もう本当にセクシュアルハラスメント。困っちゃう、困っちゃいますよ。はい、ありがとう。ギフト可愛い、ありがとうございます。ありがとうございます。うん、明日はね、そう、室内だよ。エアコン効いてるか？効いてると思うよ。どうだろう、きっと聞いてるよ。みんなが熱くなりすぎたら聞かないかもしれません。え、室内って聞いてんだけど、室内だよね。なんか不安になってきた私も。なんかたまにさ、室内だと思ったら、まさかの屋外ですかみたいな時あったりするんで、ちょっと不安になってきました。多分室内のはず、多分っていうとこ
かっこかり。声出しどうなんだろうね、わかんない。どうなんだろうね、お店側によるんじゃないかな。目印はユニクロです。え、そうなの。私さ、エミフルもう全然行ってないからさ、いや行ったんだけど前、お父さんとご飯だけ食べて帰ったことがあって、愛媛の実家に帰るときに、その時にちょっとだけ寄ったんだけど、それ以降あんま行ってないから、中が今どんな感じなんかわからん。何屋さんなの？エミフルはなんかショッピングモールみたいな感じです。いろんなお店が中に入ってて、そう、ちょっと大きめのショッピングモールって感じです。お父さん食べれるものあるの？え、なんかその時とんかつ食べに行ったの。でもお父さんとんかつ食べれないから、あのなんかとんかつ食べれないんだけど、海鮮も無理なんだけど、なんか唯一エビは食べれるんですよ。だからエビフライ食べてました。なんかエビフライ定食みたいなの食べてました。お父さんね、エビフライは食べれるのそう、ご飯そう決まんなかった時、なんかお父さんとご飯行く時にどこに行くかみたいな話し合いしてたんだけど、もうずっと決まんなくって、本当に喧嘩になりかけてやばかった。中村家の献立って難しくない？え、難しい。でもお母さんはもう多分お父さん、え、分からん、どうなんやろ。私たちには全然、私とお姉ちゃんには普通になんかお肉とか出してくれてたから、そう、どっちが決められなかったの？え、違う、なんか何だったっけ、なんで喧嘩しとったんやけなあんま覚えてないんだけど、なんかここがいいって言ったところが人が多くて、人が待ってたから、多分お父さん待てない人なんですよ。ダメってなって、でじゃああそこはあそこはって言って、けどなんかあそこはああだあらあだってなって、じゃあもう決めてやーみたいな感じで喧嘩になって、待ちたくないっていうタイプかな、お父さん。ありがとうございます。お父さん大型、大型じゃないよ、うちのお父さん。お父さん A 型。お父さんと話すか、待ち時間に。え、なんか話したっけな、もうなんか全然記憶ない、お父さんと。やばい。なんか話したっけな、多分しょうもない会話しかしてない。なんか
まいちゃんも AO なのね。うん、まいちゃんは OO だよ。キュキュお父さんが多分 AO、 お母さんが OO。 まいちゃんは OO のキュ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 。アネキューが AB、 うん、 B の要素がない。中村家お姉ちゃんと話しててさ、なんかお姉ちゃんめっちゃ野球詳しいんですよ、意外と。でなんかメジャーリーグみたいな話してて、メジャーリーグがあるってことはマイナーリーグもあるのかみたいな話題になって、でなんか言ったらなんかすごい実際ある、え、あるの、え、そうなの、なんかないよみたいな話になって、あるよ、そうなの？ちょっとこれ言いたい、お姉ちゃんに。ねえねえ、マイナーリーグあるらしいよ。あるらしい。今あるってコメント欄に。私の配信見よったじゃろ今。何が？マイナーリーグがあるよって。どこに？あ、コメント欄に？なんかそう、姉はねなんか意外と野球にね詳しいんですよ。いや今日はそのマイナーリーグがないだろうっていう話になってたんですけど、日本人いるよ。え、そうなの？ちょっと私は野球は全然詳しくないので。お姉ちゃん野球好きなの？いやなんか多分野球のゲーム好きそうよね、なんか野球のゲームしよるよね、ずっとじゃーんちゃっちゃーんちゃっちゃんっていうイントロが流れる野球のゲームなんかアプリかな、このイントロが流れる野球のゲームやってる人いる？プロスピ、え、プロスピだっけ？違うよ。あ、違うんだ。あ、違うとって。パワープロ？何パワープロって。でもあれだよ。なんか、日本じゃなくって、アメリカ？あ、言ったらいけんのんや。なんで？秘密なん。でもやけ詳しい。なんかカープみたいな、これなんかカープみたいなやつあるやんって言ったら、それなんかカープじゃないよって教えてくれるんだけど、何やったっけ？
カブス？それや。マークが似とる。多分お姉ちゃんはなんか誰かのファンというよりは野球のゲーム好き知らんけど おやすみおやすみバイバーイ何分 ?58 分。バイバーイ。さよならさよなら。じゃあねー。壇上呼ぶわ。はやりんごさん、くまねパパさん、りょうちゃんさん、新おっさんずさむさん、きなぺこさん、福太郎さん、考えなしさん、マサさん、ミッキーさん、福ちゃんまるさん、元町さん、東京のスワンさん。1位はドゥルドゥドゥンダレンさんでした。ありがとうございました。おやー、明日何曜日だ。明日土曜日だ。おやすみー。またねー気をつけてきてねー、愛媛。Love you.